はい、ルシファーズカット、日本語で発音するとルシフェルかな、まあ悪魔系、まあ、簡単に言ったら悪魔系の存在の偉い人なんですけど、この曲はですねルシフェルが歌ってる内容の歌詞になってます。まあ、そのルシフェルが神様と、なんか神様を敵対心にしてて、こうなんかこう地球が始まるところ、地球を作り上げてるところ、まあ、これだけ聞くとなんだその難しい曲はってなると思いますけど、そういう歌詞の内容になってて、僕的にはこのアルバムで一番歌詞の内容がすごくいいなって自分で思った内容でした。海外の人とか、友達とかに見せるとすごくかっこいいって言ってくれるんで、はい、この曲もレディオズデッドに続いて推し曲ですね。もうすでにフェイクの定番曲っていうか代表曲の一つにもなってて、ライブでは結構欠かせられない曲なんですけど、ライブでやってもすごく気持ちよくて、はい、そうですね、まあ本当あの歌詞が英語の方わからない方はぜひ大訳を見てもらって、その大訳で一体何を歌っているのかっていうのを見ながら楽しめる曲だと思います。まあ聞きどころとしてはルシフェルと神様が途中で交代交代に自分たちが作り上げていくものをちょっと声の質も変えて歌ってるんですけど、そこがまあ結構面白いかなと思ってます。ぜひこの曲気に入ったらライブに来て一緒に暴れましょう。